先行ででは先行未明高校燃えるゴミで発射で3本行いたいと思います、はい、準備よろしいでしょうか。それではいきます。先行未明高校燃えるゴミ、レディーファイ。対戦相手が誰かと思えばバトルで高校取るのがダッセー言ってる割に高校生相手に高校取ってたおっさんかよ。ダッセー話が全部返ってきてんの。発言が特大ブーメラン、新時代遠くない運命だ。義務教育で TPO 時と場合をこいつは習ってない。だから表と裏が分かってない。ピーチクパーチクマジうるさい。ナンバー8やたらシャーシーやかましい。えいえい濃いお前の精神またはスペルマでも出してみ。ほらみピーチクパーチクうるさいのはバトルの外でのお前の話じゃね。本音で話そうか。一人じゃヤジもできんシャバ像が。話が全部自分に突き刺さってんの。どんな見た目でどんなスタイルでも一本筋通してかかってこい。ステージの上でお前俺に今その言った言葉だけだろ。裏で言えよ裏で。お前それ全部ひっくり返してやるよシャバ像。表で言えって言った俺表に立ってますけど何か何言ってんの。もうバカ現実見えてねえよシャバ像が。俺も表でやってるけどもバースの中で言うのが美学。またそうやって相手のバースで生きる。自分のバースで言い切ることができないこいつとの格の差だよ。ただただただディスるスタンスと取りたいソーシャルディスタンス。トリプル A、トリプル S ランクじゃボケ。俺はステージ上で生きる。それを言い切る。ワーク MC を切る。雑魚はすぐに落ちる。走る来てる暇はない。年末師走走りまくる。最後は俺で決まりだぜよ。お前もここで公開処刑。終了。先行未明高校呂布カルマ、yeah. レディーファイ。誰が相手でも普段のラ。俺にはいらないブランドやバッ。負けたってスタンドアップ。今日は一人でもグランドジャンプ。Yeah. 俺は新時代を作りに来た。あんたとは話が合いそうにもないが歌みたいに歌う私が最強。かわいそう俺と話が合いそう。それお前の勘違い。合いそう笑いしたってお前と話なんて合うわけがない。格が違いすぎる。新時代を作りに来たっていうかお前もうずっと前からいるよな。いつまでも高校生ラップ選手権みたいなやり方で古いのはどっちだって話だよな。お前もずっとやり方一緒やんけ。そのスタイルをずっと通すことが難しい。なんか俺は話が合いそうにもないって言ってるけど話が合いそうっていう風にうまいこと心理誘導してやる詐欺師みたいな手口が飽きてるっつってんねん。俺からの反抗声明。それってあなたの感想ですよね。お前がなんて言ったか知らんけど目の前にいる俺に伝わってへんのにこいつらに伝わってると思うかね。これって俺だけの感想ですかね。ほんまに俺に負けたやつの真似してどうするん。そういえば顔ちょっと似てんなオタク。スタイルを突き通すのが難しい。お前のスタイルは突き通すに値しない。おー俺がひろゆきと顔似てるって。ちょっと待て分かってなさすぎだろ。ほんまに一人で話してるみたいなやつに千鳥流し食らわしたのは。つまり俺は大悟と飲む。お前が王座に座る最後の夜だよ。俺がこっから新時代の夜明けを見せてやる。いやダサい。これで上がるなら仕方ない。あとは勝手にやっといてください。大悟とノブすごい、ひろゆきすごい、でもお前はすごくない。お前はそうじゃない。自分の顔と名前で戦えないやつはここに立つ資格がない。何回も何回も決勝で逃してきたもの同じ鉄はもう二度と踏まない。いやお前の話もじゃあ知るかボケコラで返してあげましょうか。シルバーコレクター、今日もシルバーで残念だったね。俺はジャンプの椅子に座るために今日は来た。感想バカを並べてお前はすごくねえ。で決勝に俺は立ってんだよ。客の判定全部バカにすんだよファック。そうか椅子に座るために来たのか。じゃあ座っとけばいいよお前は。俺がちょっとパンって踏んだ後にお前にその椅子座らしてやるから好きにやってな。俺は1個の椅子にいつまでも試着しない。何個も椅子に座ってきただろう今さら。椅子とか関係ねえ。何回も負けてんのは悔しい。それを取り返しに来ただけだぜ。終了。83本参りましょう。先行チェハン高校2名レディーファイ。素
ナフキンが俺の曲をサンプリング。素晴らしい、初めて吸ったのは関西スーパーらしい。戦いの果てにたどり着いた全部東京の闘技教ナタイシー DJ マフィア、サノバピッチ押し売りの価値観、サークライナーラクライナーサプライズ蓄えとミュータフライダー。ラップと出会ったのは高校の時、場所は確か送信栽培し、想像以上の俺の好みスキル磨き立てたぜここに。サンプリングやるよ俺も、それがこっちのスタンスやから、さあこれは喜び見せてくれよ男気。俺はずっと待ってたんだ今日みたいなこの時。俺の個人的な意見やけど、対戦相手の曲パクる一番ダサい。マジで他のやつやったらまだ許されるけどな、そもそも前から思ってて、人の曲パクってサンプリング認められてて、俺は自分の歌歌ったらネタおかしない？人のもんパクってるやつと自分で勝負しやつ、どっちかっこええ。だから俺別にネタってことも言ってないし、それを勝手に俺に押し付けてこんといて、じゃあ俺は戦う、スキル必ず分からす、じゃあお前吐き違えんなバトルドラマだべ。ここは俺たちの土俵だ、そうスタイルウォーズだから、あんたのスタイルを提示するのもいいけど、あんたがサンプリングがどうのこうの言ってたからワンバースで返してやってんだろ。細々した声にボソボソしたラップ、コソコソしたコソ泥みたいな風貌、暴走ハント入れてボッコボコにしたのか。12月15日未明、死刑で未明は死にました。ありがとう、今日はお疲れ、バイバイ。まあ髪型はちょっとだけかっこええかな。よどうしたん、髪型がお似合いか、逆にこのスタイルが俺なりじゃ、じゃあ首切りますって鬼ヶ島、後半のバースネタ飛びました、詰まってるから。よいや俺は即興で返してるやん、まあええけど、別に相手のバースで自分のバースよりもはしゃいで自分のバース飛ぶ方がダサいって個人的な意見。終了です。いきましょう、1人目ミステリオ、2人目アオソリティ、3人目未明です。レディーファイン。あのこのビートとかこの曲ほんまにすぎて、あのめちゃくちゃ自分が自信ない時にあのずっと聴いてた曲で、俺もさギャグがラップじゃないとか言われてたけど、それでも頑張ってるからさ、みんな応援してくれ、死ね。この人橋本さんと話してるからこっちでやろうよ。いやこれが事実上の決勝、シンプルイズベスト、俺が終わらせに来たんだよインフミコンテスト。こいつも客の方ばっか、お前はこっち見てくれるよな、客の方見たって目の前は断崖絶壁、大したことない関西の MC。 いや視線を合わせずくぐり抜けてるって言わすなよベイビー。 Once again ラップにつぎ込んでる、二度目はない To be continue。 配布税とか甘すぎ、俺ら勝ち上がり組ってことだぜインフミコンテストで、俺は沸かせてきてるんだよな日本全土。なんでこっち二人でやってるんすか、僕も親に混ぜてほしいんすよ、一人きりだってピースリライド、吉田沙保里みたく人類最強。インフミコンテストとか言ってお前が一番踏んでるからな。俺は今日履いてる真っ赤なパンツ、ミステリオフューチャリングチャンスザラッパー。いやいや美名が言った To be continue、 あんたのローストビーフよりジューシーに乗ってる油、血管20万で変えたところでお家は血管住宅。まあインフミコンテストつってインフンでるっていうミステリオ君は正しいけど、俺が言ってるのはあんたらの下品なインじゃなくて俺の上品なインでコンテスト終わらせるってこと。いや何、月間20万客の前でギャラの話は絶対に言うな。それがラッパーだろ、そういう夢を見せるもんじゃねえのかよ。あと人類最強って言ったけど吉田沙保里はそうじゃありませんから、俺は脳内のエンドルフィン解放、俺様が霊長類最強。俺こいつ小指で殺せるから。いや分かりますか、集まる123探す探求心ファッキュービーチ。そんな感じ、俺たちはライブ踏む3中心、俺が一番中心、お客さんが一番中心、風はまた吹くと思えて一本指立ててくれ。いやワン・ツー・スリー生かしてるブランニューシーン、こいつは探求心でも単純に緩急つけて生かしてる言葉、あんたが霊長類最強だけどこの場所に立ってる理由は
俺が住んでる場所はマジでなんもない。お涙ちょうだいじゃなくてマジでなんもない。だけど俺が生きた東北魂、俺がいればお前らに遠のくばかりだよ。インフミコンテストじゃなくてうまいの見てたるわ。ワン、ツー、スリー。いちいちうるさいガキ二の次、仏の顔は三度まで死の子の言わずに、俺が見せたる六でなしのブラシな。斜め上から目線、俺は8ビート乗りこなすってこと。圧倒的スキルで最後この2人こそ苦渋を飲むんだよ。せーの、第1試合先行未明高校ナインフォーレディーファイ。俺たちは当たったら何回も、だが今日のバトルはワンサイド。だってお前の頭が単細胞、今日の脳みそは何バイト。俺は頭の容量の方で勝負します。俺ら何回目、反対性でも今宵に勝つのは関西勢。今日関西勢の割にはスキルが足んないて、今日は聞かれた何ギガバイト、5555万ギガバイト。力が溢れるビート、調子いい方合わせてきてるけどまた調子がいい。見てみろよ両目でドン決まり。1000ギガバイトは1テラバイトっていうこと、お前は分かっていない。減点対象、俺の脳みそは1000テラバイト。おーよよよよ、めちゃめちゃ二人で楽しんでこ、コギガギガギゴ、なんでもあり。脳内細胞ナイフォー、物足りないよ。物足りないよ、もうちょっと言っている言葉吐きなよ。吐いてる言葉あとは自分が、アディダスじゃねえがオリジナルスタイル。悪いけど俺の価値肝に銘じろ。オリジナルを取り締まるやり方俺が今から見せたるから、大丈夫オリジナルカラー出して、今宵は俺が取り締まる側で、俺が男ならお前がオカマ、俺がライオンでこいつはコアラ、俺が望みならこいつがコダマ、俺が R ならこいつはドタマ。絶対ドタマになりたくねえ。あいつだって大麻撲滅運動とかやっちゃってんだよ。絶対ヤバいでしょ。あんなやつになりたくないし、R ともやりたくない。ロングもヒゲも足りてねえし、肝心なスキルが一番足りてなかったね。終了、ヤバい。